それでは皆さんこんにちは、レンリースタンダード版、バージョンの 8.74 ということで、ご提供開始いたしました。8.74 からは、M5 スタック、こちらの C ソース出力することができます。それではその出力について、説明の方していきたいと思います。レンリーを起動していただいて、まず新規で回路図ということで開いていただければ結構です。編集画面が出てくるんですが、こちらまず最初にしていただきたいのはビルドの中の CPU 設定、こちらですね。こちらで Arduino を選んでください。で、こちらデバッグ用のコムポート、デバッカーをつないでいる場合はですね、こちらをコムポートを設定していただくと回路モニターを行うことができます。今回、4番ですね、つないでいるんですが、こちら4番と設定して OK とします。そうすると CPU の選択 CPU が Arduino という形になります。続いて、ラダーの方ですね、書くんですが、まず最初に初期設定デバイスということで M の8000番、こちらですね。で、あと M5 スタックを使う場合には M8005 番、こちらを入れてください。これで M5 スタック用のヘッダーファイルの出力というような形になります。で、こちらですね、普通のラダーの方ですね、X の38をオンにすると Y の26をオンにする、 X の37をオンにすると Y の5をオンにする、まあそういった基本的なラダーの方ですね、こちら作らせていただきました。で、作ったものについては名前をつけていただいてですね。で、保存する場所ですね。こちら。今、S レンリの中にですね。基本 IO ということで保存の方させていただきました。で、こちら。今、作ったファイルについてはですね、必ず回路コンパイルということでコンパイルをしていただき、で、SUQ というシーケンスのファイルが出来上がれば、その次、ビルド。で、SUQFEX 変換、または SUQDBX 変換、これのいずれかを実行してください。そうすると、C のソースが出力されます。で、デバッカーで接続してモニターする場合は、必ず SUQDBX 変換、こちらを行ってください。今回はこの SUQDBX 変換をしたいと思います。そうすると、E のファイル、ということで、生成されます。こちら今ですね、作成した場所、基本 IOMBS、それから基本 IOSUQ ということで MBS ファイルが今このラダーですね、レンリで使われるラダーのファイルになります。で、今 C ソースなどを生成するためのファイルということで SUQ というファイルになります。こちらを変換をするとフォルダが出来上がります。今 DBX 変換の場合は末尾最後の文字が X となっているフォルダが出来上がります。この中ダブルクリックしていただいて E のファイルですね、これが今 Arduino のファイルとなっておりますので、これをダブルクリックしていただいて起動していただければ結構です。で、Arduino ですね、事前にインストールしておいていただく必要があります。またハードウェアですね、ESP32 のライブラリや M5 スタック用のライブラリといったものを事前に、準備インストールしておく必要がありますので、その点はご注意ください。細かな設定の仕方等についてはマニュアルの方に、記載させていただいておりますので、そちらを確認ください。で、今生成された C ソースですね、こちら、コメント付きで一応 C ソースの方が生成されます。また必要となるデータ、ヘッダーファイルの方もこちら生成されておりますので、こちらを確認をしていただくという形になります。で、プログラムについてはこちら、今書き込みを行いますので、必ずシリアルポート、
M5 スタックがつながっているポートになっているか確認をいただいて、確認ができればマイコンボードに書き込むということで、書き込みをしていただければ結構です。こちら最初はちょっと時間がかかりますが、書き込みが終了しました。今こちらですね、プログラムが実行されている状態になります。で、今ですね、こちら X の38をオンにすると Y の26が点灯、赤色の LED ですね。 X の37を押すと Y の5が点灯というような形になります。実際押してみたいと思います。こちら X の38を押すと Y の26、 X の37を押すと Y の5といったような形で、点灯します。で、シリアルポートをつないで DBX 変換をしておりましたんで、こちら CPU の設定ですね、このデバッグ用の COM ポートを使って、動作をモニターしたいと思います。こちら今動作というメニュー、こちらの動作画面に行くを押してください。で、今こちらですね、D のデバッグモニターですね、こちらのモードに切り替えていただくと、シリアル通信経由でデバイスの状態をモニターします。で、今の状態こちらですね、 X38 をオンにすると Y の26がオンになりましたよ、 X の37を押すと Y の5がつきましたよといったような形で、編集からデバッグといったところまで、スタンダード版で行えますので、ぜひご利用いただければと思います。それでは今回の説明は以上にしたいと思います。